こんにちは、今日の Vlog ですね、冒頭からすごくいいアップデートがあります。前回の Vlog までですね、ずっと引っ越しの話してましたが、ついに家が決まって新しい家に引っ越しました。無事にですね、リスボン市内で中心地で、家を見つけることができて、つい数日前にですね、新しい家に引っ越しました。もう急ピッチで引っ越し進めたので、決まって2週間ぐらいでもう契約から、荷物の運び入れまで全部終えました。本当にですね、今夏休みなので、前の家の上の階の方の騒音がさらに激化していて、もう直近1週間はずっと3時4時まで夜中の騒音がすごくて、1週間ぐらいずっとほぼ睡眠してない状態が続いてしまっていて、もうこれはすぐ引っ越さないとちょっと体壊すと思って急いで引っ越しをしました。今夏休みで上の階の人の騒音が本当にすごくて、1日分早く出なきゃっていう状況の中で、そうで、なんとなく体やばそうだなと思ってたんですけど、案の定ですね、体調を直近崩してしまって、今帯状性疱疹っていうちょっと病気になっちゃってですね、分かりやすく言うと英語でシングルスですね。シングルス、今体左半分が全身ただれて、肌が今真っ赤に荒れ上がっていて、でかつですね、肩とかお腹とか、背中左半分がですね、ずっと貧血で痛いという症状にこの数日間なってしまっていて、今無事に通院していて、でストレスと睡眠不足から来る帯状性疱疹だということで薬もきちんともらってちょっとずつ回復に向かってます。今ですね、ちょっと体痛すぎて痛み止めですね飲んで過ごしてるんですけど、でも無事にもう今の家に来れてですね、初めてちゃんとした睡眠が今取れていて、本当に今幸せな気分です。前はですね、無事に途中で起こされずに睡眠取れるっていうことがほぼなかったので、今の家に来てきちんと6時間誰にも起こされずに寝れるっていう幸せをかみしめてます。本当にですね、いっぱい心配してアドバイスとかメッセージくださった皆さんに本当に感謝です。実はですね、なかなかやっぱりリスボン物件もないし値上がりもすごいので、セテバルの方で家も探してたんですけど、そっちも見つつリスボンもいろいろ物件を見て、運よくですね、今回リスボンの中心部でいい物件に出会うことができました。落ち着いたらもうちょっと家のこととか、今住んでるエリアのこととかもゆっくりですね Vlog で紹介していこうと思っています。初めてチョコレート味のケーキを見つけました。景色を見てリラックスをしに、以前も何回か紹介しているモンテアグドのミラドーロに来ました。久々にちょっとここの絶景を皆さんにまたお見せします。見えてきました。すごい気持ちがいいので、ここでちょっと1時間ぐらい読書をしてから、家に帰ろうと思います。はい、モンテアグドのミラドールを出てですね、せっかく近くにいるのでついでに久々にペーニャ・ド・フランツァの方のミラドールも景色をお見せします。こっちの景色もですね大好きなので、ちょっとじゃあ歩いていきましょう。バスコダバガマブリッジが見えますね。最近あっちのオリエントステーション方面の方に長らく行ってないので、またちょっとあっち側の散歩も行きたいなと思ってます。到着です。いつもあんまり人いないんですが、今日ベンチどっちも人座ってますね。
いい景色。やっぱりみんな僕と同じ考えですね。気温は暑いんですけど、ここ風が気持ちく吹いてるので、ここで皆さん読書してます。さあ、さっきの引っ越しの話に戻るんですけど、皆さん本当にいろんなアドバイスとかサポートをいただいて本当にありがとうございました。実際に自分の持ってる物件とか知人の物件ご紹介してくださった方もたくさんいて、おすすめのエリアとかですね、たくさん皆さんがちょっとサポートしてくださって本当にいろいろ助かりました。で僕この家探しの中ですごい見つけたことがあって、実際にアドバイスいただいた通りですね、皆さんからリスボンの、郊外のエリアとか1時間圏内のリスボンの外の街のエリアもすごいたくさん見たんですよ。リスボンの中だけじゃなくて、アルマダとかセチュバルとかですね。でそこら辺も見て学んだことがあるんですけど、皆さんですね、家賃がぐっと下がるからおすすめですよってこともいっぱい言ってくださってたんですけど、僕が見たのが T1 ですね。一人暮らし用の T1 ベースで考えると T1 の家賃はですね、実は郊外エリアの上昇がリスボンと同じぐらい激しくて、不動産会社とかオーナーの方もおっしゃってたんですけど、その郊外エリアも家賃今めちゃくちゃ高いです。なのでリスボンより低くなるっていう期待で探すとですね、ちょっとがっかりするかもしれないです。特にアルマダは今とっても高くて、不動産屋さんの方とかもみんな口揃えて言ってたんですけど、この3年ぐらいで僕と同じように郊外で家を探して引っ越す方がすごく急激に増えて、もう何倍にも増えて、結局リスボンと同じように家賃上昇が郊外もですね、それに伴ってぐっとこの数年できたので、今実はもうリスボンから滋賀県内の町はどこも家賃は高いですっていうことはみんな口揃えておっしゃってました。やっぱりですね、日本も同じですけど、都心のコストが上がるとやっぱり郊外にそれが発生していくっていうのは、そう実際ここでも起きてる話なんだなっていうのをすごく学びました。とってもですね、思ったより実は郊外の町も今家賃結構高かったです。今回リスボンの市内で家見つけることができたので、無事にここに留まることはできたんですが、ただ将来的には前も話してた通り、いつかはですね他の町に住みたいと思っているので、今回いろんなエリアですね探してみてすごい勉強になったりいい経験になったなと思いますし、何より皆さんのちょっとサポートやアドバイス、支えがすごい力になりました。おはようございます。 Vlog Day2 です。Day1 の時にお話しした帯状疽方針がですね、病院行って薬もらって皮膚自体はちょっと落ち着いてきたんですけど、神経痛が今かなり激化していて、鎮痛剤本当に数時間に1回飲まなきゃ結構じっとしてるのも辛いぐらい体が痛くて、そう仕事も集中できなくて結構今大変な感じになってます。でなんか運動しちゃダメで海とかもダメって言われたので、そうなんか体がちょっとなまっちゃって逆にストレスが溜まるので、今日はですね僕がストレス溜まった時によくやると言っているアート鑑賞をちょっとしようと思って、今日皆さんにちょっとおすすめしたいアートセンターを紹介しに行こうと思います。ちょうど今日金曜日で仕事が終わったところなので、ちょっとアートに癒されて、心をリラックスしようと思います。ちょっとこの体の痛みからも解放されたいなと思います。もし視聴者の皆さんで帯状疽方針の神経痛体験したことある方いたら、なんか和らげる方法とかいいティップがあったらぜひ知りたいです。本当にきついです。そう仕事に集中できないのが本当に辛いですね。
到着しました。ここが、ソシアダ・デ・ナショナル・ドゥ・ベラス・アルテスという、美術館というか、一般的な美術館というよりはアートセンターという感じですね。現代アートの、今のアーティストたちの展示をしている、アートセンターです。ちょうど今日始まったばっかりの展示とかもあるので、ゆっくりとここ堪能してこようと思います。はい、3つですね、今展示やってて、見終わって今出てきたところです。本当に素晴らしいアートセンターなので、僕かなりここおすすめです。ちょっと3つの展示詳しくですね、今から説明すると、1つ目の展示がジャルディン・インフィニトという終わりのない庭っていう展示です。この一発目からすごい素敵な展示で、これがグラサとサラっていう2人のアーティストの展示なんですけど、見てて気づいたんですけど、どうやら親子みたいですね。なんか庭っていうテーマに沿って草の匂いがするなと思ってたら、一番最後の空間の椅子の下に干し草ハーブかなが隠してあって、五感でこうインフィニトな庭を感じるような作りになってます。で、僕すごく植物好きなので、この庭というテーマですごく惹かれたんですけど、その植物を親子で同じテーマを通してなんか紡いでいってるような、このなんていうんですかね、こう人のつながりと植物のつながりみたいなところのコネクションがすごい素敵で、すごく引き込まれるインスタレーションでした。なんかついた。で、2つ目の方の展示がアリニャ・ドスペラメスマラっていう、同じ羊毛で結ばれてっていう日本語訳の展示なんですけど、こっちもすんごい面白い展示でした。シューラ・アルガルビアっていうアルガルベ地方の希少絶滅危惧種の羊の羊毛をテーマに、同じ羊毛を使って7人のアーティストが作品を作っているっていう展示なんですけど、これもメッセージが本当に深くて、7人がそれぞれすごい違う使い方で羊毛を生かしたアートを作り上げていて、でこの伝統的な羊毛の産業というか、羊毛と現代アートというものが同じ一つの羊毛の素材でつながって、こう現代と過去をつないでるっていう感じの、この描かれ方というか展示のされ方がすごく、こっちも本当に素晴らしい展示でした。なんか前のベレムの方で紹介したバスケット技術の展示もそうなんですけど、なんか現代アーティストとなんていうんですかね、ポルトガルの伝統技術のこう紡ぐみたいなテーマが本当にポルトガルの展示では結構あるなと思っていて、そういうところでこう若い人とか現代アート好きな人にとってこうアルガルベのこの羊のことだったりだとか、羊だけじゃなくてなんていうんですかね、地方の文化伝統っていうところをこういろんな角度で見せていくみたいなところ見せていくっていうところにすごいなんていうんですかね、感銘を受けました。とっても面白いし、アート自体もすごく素敵です。で、3つ目の展示がちょっとタイトル長くて覚えてないんですけど、なんか地図はないみたいな感じの、リスボン大学の美術専攻の卒業生たちの展示ですね。これは本当にコンピレーションになっていて、現代アート好きな方とかなんかにとってはすごくなんていうんですかね、印象的な作品とかですね、キャッチーな作品も多かったりするので、単純にこう目で楽しい作品がたくさん見れます。3つの展示がですね、それぞれ全然違うこう色を持っていてメッセージも持っているので、なんかこれが3つ一気にあんな素敵な空間で楽しめて無料なんて、ちょっと素晴らしすぎるアートセンターじゃないかなと思います。僕かなり施設本当におすすめです。すごい楽しめますし、なんか心に残る展示です。ぜひぜひ皆さんもリベルダーデの近くでアクセスもいいので行ってみてください。はい、今回の Vlog はちょっと僕が体調が良くないので、いつもみたいにいろんな景色を、お見せしたりとか、あんまりアクティブに動けなかったんですが、また次回ですねの Vlog ではもっといつも通りいろいろと
街歩きとか、アクティブな Vlog にしたいと思います。あと、前回のビセウ Vlog とグアルダ Vlog ですごくたくさんの新しい視聴者さんが増えて、新しいフォロワーさんもいっぱい増えたので、はい、すごい感謝してます。皆さん本当に楽しんでくださったみたいで、はい、Vlog でも買ったこのビセウマグカップ愛用しながら、本当にビセウとグアルダの思い出にまだまだ浸ってるぐらい、すごい僕も楽しい旅で、Vlog すごくお気に入りです。今回もご視聴いただきありがとうございました。次回の Vlog もまた楽しみにしていてください。ではバイバイ。